ズカンパニーは、まあ、カスタムバイクって言って、まあ、オートバイを改造するお店ですね。まあ、エンジン修理から始まってフレーム外装とかもそういったものは全部手作りで一から全部作ってる感じですね。今ハーレーも多いですけど BMW も多くてルカッティとかもやるし、車種に関してはこれしかやらないみたいなのはないです。注文はお任せが多いんです、まあ、ある程度の自分のやりたい内容みたいなのは決めてくるけど、そのディテールとか、まあ、もう大まかなデザインはほとんどお任せの人が今は多いので、まあ、なんか板金とか削ったりとかそういったことはほとんど自分でやります。まあ、もちろんデザインとかも、うん、だから自分のやりたいことっていうのは常に膨大にあって、それがうまくお客さんのやりたいこととリンクしてくれるのが一番ベストだと思うんですけど、2014年に BMW のプロモーションに参加させてもらったんです。世界中に拡散されて、まあ、そういったこともあってそのハリウッドの俳優の人とかそういう人からのオーダーも来たし、まあ、それが一番大きかったかな。日本はすごくいい環境なんです、そのカスタムをする上で、その法律的な面とか、あと税金の面とか、あと物が入る環境っていうか海外から。ただ少し心配なのは、まあ若い人があんまりいなくなってきちゃったっていう、そういう部分はまあ僕ら世代の責任でもあるとは思うんだけど、そこがちょっと心配ですね。結局次の世代がいないと業界って育たないから、例えば改造することでその性能とか走りがどっかで失われちゃうっていうのはもうナンセンスであって、そこはもう一番に考えることですね。日本から物を出すっていうことは結構大きい障害になったりするから、でも海外のお客さんからのオーダーって割とあって、それにきっちり応えられるように、アジアとアメリカとかには割とその協力してくれる人もいるんですけど、そういったものをもっと増やしていきたいし、例えばベースをアメリカとかそういった部分にも拠点を持って活動したいっていうのが今の自分のビジョンっていうか。